どうも皆さん。はい。はい。この始まり方ありやな。ナンパッションやった時の始まり方やな。ですね。まあ、最近、ユニバに行ったじゃないですか。俺とエイトは。はい。俺とエイトはね、行ったわけなんですよ。置いてきぼりか、おい。行ったわけなんですけど、はい、まあちょっと、行くまではですね、うん、高田にお土産をと思っとったんですけど、うん、忘れてまして。あそれとお前、あるか、いきなり、なんか怒ってるから、みたいな感じやった。いや、違う、まあまあ、あ、じゃあそういうことで、そういうことで。いやいやいや、今日怒ったのは、そういうことで。別、ね、お土産忘れということで。別、ね。ね、やっぱ、ユニバといえば、定番のものがあるじゃないですか。ユニバに行った時の遊び。エヴァンゲリオン。なんでやねん。知らんねん、俺。いや、一時期やったけど。いや、俺、あった。エヴァンゲリオン。あった。面白い、ね。ハリーポッター?そうですね、ハリーポッター関連です。そうな。そうな。一人はまあ、察し。まあ、先ほどね、まあ、ジュース買いました。うん、打ち上げする気満々の、あれやね。まあ、これはお口直しです。嘘やん。わかったしもう。わかったわかったわ。当てる、言うで。うん。100ミビーンズ。正解、100ミビーンズ。100ミビーンズです。マジかよ。YouTube とかでさ、ゲロマジのうわーなったやつあるやん。そうやね。うん、まああれはね、大げさやと思うよ。正直。うん。てか、この目で体、この身で、この、この舌で体感しないと、うん、ちょっと信じられないと。じゃん。うわぁ。ナッツ。たことないのになんか。色鮮やか。いいね。綺麗な色してるわね。色だけな。たまに大当たりある。あ、めっちゃ匂いすごいわ。ごめん、何も匂わへんわ。え、お前らすごっ。え、うわ、すごいわ。なんかね。あ、大丈夫。いや、すごい匂いするけど、耐えるけど、まあまあ、なんかグミやな。グミやな。匂いは。全部出します。これは全部出します。これはめっぷりして匂いですね。全然いいです。あ、見ろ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 。全部食う勇気ないで。あ、すげえ、めっちゃ、なんかカメラで見たら色鮮やか。ね、じゃあもう、ゲロまずいの、いきますね。はい。ゲロまずいのちょっと3つ、なんかまずそうなやつね。はい。うん、何味か言わんといて、その、こ、色言うていい。じゃんけんで選ぶか。はい。最初はグー、じゃんけん、ほい。タカと負け。最初はグー、じゃんけん、ほい。あ、てか俺が最後じゃないとあかんやん。俺見とんのに。うん。はい。じゃあ、8で。8、タカと、俺で。はい。じゃあこの琥珀色みたいなやつ。はい。あはははは。あ、はいはい。まあ、ちょっと、白で。あ、オッケー、白ね。で、俺、これ。なんか、あるね。え、ほんまに俺、これ。なんか、ブドウみたいやな。なんやろ。スカッシュやったっけ。これ、ね、スカッシュじゃないの、何やったっけ。なんか、緑色のブドウある。そんな感じやな。では、いきます。はい。せーの。マッツ!いや、これほんまマッツ!いや、マッツこれ。いや、マッツ!うわうわ、マッツ、マッツ、マッツ!ちょっと待って。これ、飲んでいいかな?飲んでいいかな?いや、マッツ!いや、飲まんとくか。あ、これまずい。いや、これはまずい。いや、うわなんか、なんていうか、なんか口の中なんか、うわーってなんか嫌な感じが広がる。マッツ、マッツ!噛みたくない。うわ、マッツうわおぉ、いやいや、これ違うね、マッツじゃなくて、うわっていう、なんか。うわまずいエイト、なんで反応ないの、わぁ笑顔でまず言うな。M か、お前は。うわ、マッツこれ、ほんま、何味やと思うエイト。え、いや、もう、味じゃないやん、これも、もはや。ね、あ、多分な、え、ゲロとかそんなんやろ?正解?ゲロ?ゲロ?俺当てるわ。腐った卵。耳垢。うーわ。名前聞くと余計やな。耳垢って美味しいんじゃなかった?美味しくないわ。全然美味しくない。どれ耳垢どれ?俺鼻くそやった。耳垢どれ?これ?白、白、白。ちょっと待てって。2回目あるやから。全然美味しくない。うせや。なんやろ、なんかな。
いや、マッツなんていう、なんかあの、なんか腐ったもんがさ、なんか口の中めっちゃ広がる。え、なんか耳クソ味か耳垢味か美味しいって聞いたことある。美味しくないよ、お前。そう。うわ、マッツこれ。絶対美味しくない。うまいん、これ。なあ、まずいの、まずいの、こんな感じなんや。じゃあ、2回戦いきます。オッケー。いやけど、これはなんかまずいって聞いたことあるっていうやつが1個入ってます。だからこれがほんまにまずいか分からへん。ああ、はいはい。うん、じゃあ、最初、じゃんけん、はい。俺負け。てか俺最後やって。じゃんけん、はい。俺勝ち。はい。タカとエイト、俺の順番で。はい。はい、どうぞ。もう耳赤くて、もうまずいの食いたくないな。1個なんか、いやまあ名前的には美味しそうやけど、うん。分かる。多分なんかまずいって聞いたことある。はい。どれも別にね、まずそうじゃないよね。まあ。いや、赤点ってまずそうやね。いっちゃん清潔そうなんか黄緑なんやけど。まあ、そうやな。そうやな。じゃあ、茶色で。茶色ね。チョコレートみたいな。じゃあ俺赤点って。赤点ですね。はい。はい。なんか、じゃあ俺これね。やばい匂いする。それがオートンかわからない。茶色。うん。茶色な、二つの可能性がある可能性がある。見た目イチゴやん、これ。では、行きますか。はい。せーの。あ、まっつ、あ、まっつ、あ、まっつ、いや、まっつ、ほんま、なんで俺こんな、うわ、まっつ、これ、お前。くっそ。やばい、やばい。なんか、草の匂いする。いや、まっつ、これ。やばい、なんか、なんていうのか。えぇ、ー、と顔や、顔芸やってもわからへんって、お前。わからん、なんか、道端なんか、エイト、マジで、わない。どういいか。クソまずいんやから。めっちゃ、クソまずいんやから、うわ、待って、これ、ほんま。うわ。じゃあ、答え説明しますね。はい。俺のは草味。じゃあ、雑草とか。あ、俺じゃないん。俺めっちゃ臭みたいな話するんやけど。お前のな、2種類あって、うん、いや俺が思ったのはソーセージかと思ったんやけど、うん、草とか言うんやったら土味かもしれん。絶対土、絶対土。絶対なんかめっちゃ、やばいよ。ですね。ミミズ。ミミズ、えぐい。だいぶえぐい。えぐいな。やば。あじゃあ俺の土とお前の草味一緒に食ったら草原やん。やばいこれ。ミミズエグいな、これ。待ってよ。何食ったっけ何を赤点俺赤点。赤点取らんでよかった。まぐい。いや、イチゴみたいな色しとったから、イチゴかなって思った。まぐい、これ。全然違かったよ。いや、ミミズくそまずいわ。いや、土味な。噛むやん。一回一噛みした瞬間でさ、めっちゃ、ブワーって。いや、俺もなんか地面みたいな味して、なので、いや、でもなんか違うなと思って。ミミズ。ミミズで。想像してくれよ。じゃ、ラスト勝負します。まだするけど。ラスト勝負します。そう、あった。ね、一つだけ、じゃあ、美味しいの美味しくないのを入れます。あ、美味しくない。あ、一個だけはい。でもなんか、変な匂いせへん。草みたいに匂いせへん。なんか分からんねんて。もう分からんねん、まあ、お前ら鼻しんどやろ、ほんまに。草味食ったから。鼻ずっと詰まっとんのよ。鼻んそんなん言うたら俺口の中土やから、今。おい、水やぞ、お前。じゃあ、どなんか。どっちか選ぶかえ、ちょっと待って、これどれがどれか分からへん、ほんま。いや、それじゃあ、まあこれにしますね。いやいや、まあ、美味しくないのが2つかもしれへん。けど、明らかに、うまくないやろう、うん、味が一つ混じってますんで。あはい、わかりました。どうぞ。せーの、グー、チャケ、はい。あ、ええと、じゃあ、セーブ。じゃあ、俺の分ね。なんか、美味しそうやけど、俺の分。もう、手に飲んでください。もう、俺、水に食べます。はい、水に食べます。これね。後で教えてください、色。じゃあ、俺、これね。オッケー、オッケー。みんな、色を見せんといて、俺に。これね。俺何色だったかちょっと覚えてない。これと、スプラトゥーン。あ、OKOKOK。はい。スプラトゥーンとは。いきます。はい。せーの。な、俺何色やったん？スプラトゥーン。ピンク。あ、スプラトゥーン。美味しい。これがね、砂糖漬け果物味です。あ、美味しい。あ、まあ、甘うまい。お前何？なんて言ったんやろ。いや、ちょっと、あんま、うん。なんて言うたんやろ。いっぱい食べたいと思わへん。
目白斑点、白に茶色、白斑点、白に茶色、うん、あ、これは石鹸ですね。正解、え、わかった。あ、あれ緑白みたいな、あれ石鹸なん、もうまんま石鹸やで、これまずい。いや、まあ、こうと見たら食えるレベル。いや、ミミズちょっと、ミミズより全然マシやで、石鹸で洗って。いや、ミミズまずいやな、じゃあ。ミミズより全然石鹸の方がマシやで。まだ食えるレベルや、石鹸は。ミミズダントツやった。もうあれ、今まで、この食ってきた中で一番ダントツでまずかった、俺が。でも食いたいと思わんな。嫌よ。逆ミミズでした。はい。はい。どうでした皆さん。楽しみました？まあまあまあ。楽しかったですね。はい。いや、もう一個買って取ったよかったな、ほんま。はい。土食った時マジうわーってなったけど。ミミズは嫌やったな。まあ、まだ我慢できらへんねん。まあ、そうやね。ったら、うん、まあ、そうやね。口の中が土になるだけやし。まあ、草がまずかったかな。はい。ということで、はい、終わります。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。まつ。おー、石鹸。